千葉マリンスタジアムのロッテ対ヤクルトはロッテが川崎から本拠地を移して初めてのゲームです。両翼 99.5 メートルと広いマリンスタジアムに移ってロッテにとっては守備の連携プレーが一層重要になってきます。しかしランナーを二塁に置いての浅いレフト前ヒットでも中継が悪くランナーを返してしまいます。去年のチームエラーが77個とリーグ1のロッテ、課題が残ったゲームでした。これに対してヤクルト打線は好調です。2番定着を狙うトマシノ、本番で使ってもらいたいからオープン戦も頑張っているというトマシノは5打数4安打の大当たり。2年目のレイ、左の打席に3回立ったレイはたまに逆らわないバッティングで3安打の固め打ちです。そしてフォーム改造中の主砲池山、1回2アウト1、3塁で外角球を逆らわずライトへ、ランナーを返すことだけ考えたと去年とは一味違うところを見せます。そして6回ロッテ3人目イベのストレートを左中間へツーランホームラン、力任せのバッティングからの変身、新しいフォームが完成に近づいているという池山の一発などでヤクルトは10対3と快勝しました。